こんにちは。 iPhone iOS14.6 から AirTag の探す機能に電話番号の代わりにメールアドレスを追加することができるようになりました。今回はその設定についてお話をしたいと思います。はい、ではね、この探すタップします。はい、そうしますと、持ち物を探すと出ますんで、どれか1個、例えばキーホルダー、これタップします。はい、そうしますと、キーホルダー、自分が所持中とありますね。これずっと、上げていくと、紛失モード有効にすると書いてます。ここをタップします。はい、そうしますと、紛失モード、キーホルダーと出ますね。で、下に、私の、メールアドレスが書いてあります。これ続けるタップします。はい、そうしますと、電話番号、誰かがあなたの持ち物を見つけて連絡を取りたい場合に備えて電話番号を入力してくださいとありますが、この電話番号の代わりに、下にありますメールアドレスを使用、ここをタップします。はい、これで、先ほどの、メールアドレス、が、入りましたんで、これで OK ですね。そして、次へをタップします。はい、これでね、紛失モード、キーホルダー、メールアドレスが、表示されておりますんで、これで OK の場合には右上の有効にするタップします。はい、これで、紛失モード有効、たった今というふうに、変更されました。このようにしてね、電話番号が嫌、電話もらうのが嫌という方は、ご自分の、メールアドレスを使って、設定することができますので、試してみてください。はい、ということで、今回はね、AirTag の探すの、紛失モードに電話番号の代わりにメールアドレスを設定する方法についてお話をしました。はい、今回この辺で失礼します。チャンネル登録よろしくお願いします。